あのワンアップだとよくなんとかゼロってやってんじゃん。なんとかゼロ、もしかしてインパクトゼロじゃないのそれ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 、うん、インパクトゼロはどうしたのやってるけどさ、うん、ゼロにしましょうゼロにしましょうって言ってるけどさ、うん、当然さスイングって人によって違うんだからさ、うん、そのインパクトゼロの形もさ人によって違うってことだよねと思った。お察し鋭いですね、さすがに。そうなの、そうなのそうなの。平井弘明のワンナップゴルフ。そうだから、アドレスが違えば、アドレスが1ミリ違ったらインパクトゼロもその違う角度になるから。そうだね、そうだから、こうやって構える人だったら、うん、これがインパクトゼロだから。そうだね、そうこうやって構える人はこれがインパクトゼロ、そうここに戻ってくる。そうだから、アドレスの形によっても違うし、もちろんそのアドレスが一緒でもスイングが違かったらインパクトゼロの形が変わる。とにかくそのインパクトゼロの定義として、アドレスの形に戻んなきゃいけないってこと、クラブが、クラブがね、さすがでございますそうそうそうなのよ、うん、そうだから、ストレートボールの同じ人ね、同じ人ね、ストレートボールのインパクトゼロとフェードのインパクトゼロとドローのインパクトゼロは同じ人で違うから。ああ、まあそうか、そう確かにね。そうドローのインパクトゼロを、うん、したいっつったら、うん、こうやってなる、うん、そうフェードのインパクトゼロをしたいっつったらこうやってなる、うん、そうストレートのインパクトゼロをしたいっつったらこうなるから。ああなるほどね、そうか、打つ球の種類によって全部変わる。そうだよね、クラブの入れ方が変わるんだから。そうそうだから、何球打ちますかみたいな、ちょっと替え玉みたいに言っちゃったけどそうだね、そう何種類の球を打つかによって、その打つ種類分インパクトゼロを持ってなきゃいけない。あってことは、うん、アドレスした時にどういう風に戻してくればいいか分かってなかったら、そもそもゼロになんない。そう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 、だからドローを打つのにこんな普通のこんなアドレスをしてたって、うん、それは打ちづらいよね。そうか、そうドローのインパクトでアドレス取ってみなさいってこと、うんうんうん、先に、はい、こうやって、はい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 、こうやって打ちたいんだから、はい、そうしたら簡単にドローは出るわけよ。ブーメラン出るのね。そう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 いうことか。メランが出るからメランは出たけどそうだから俺タイガーが遠くから見て第三者から見て、うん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 、アドレスで何をしようとしてるかが分かるっつったじゃん、うんうん、もうそこそこだから。ローボールでローフック打とうとしてんのに、うん、こういう構えしないでしょこういう構え絶対しないでしょ、うん、そうなんかまっすぐ打つぞ。そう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 だね、そう逆じゃない、ストレートボール打つのにさこういう構えしないじゃんしないね、しないね、本当だね。そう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 だね。そうだからアドレスでもう出る球が決まってる方もいるから、あそうそれで本人の出したい球が真逆の球だったら、うん、もうミスしか出ない。それをじゃあ知らないといけないね。知らないといけない、知らないといけない。だから練習する前の問題。そうか、 あ、まあ、ある程度レベルが高い人たちに向けて言ってるってことね今、うん、初心者はまっすぐしか、うんうん、ただ遊びとしてやってもいいけどね。ああ、そっか。けどそのなかなかそれって難しいじゃない、うん、始めたての方って、うんうん、そうだから基本やった方がいい。まずはだからまっすぐ打ちたいんだったらまっすぐのアドレスを、ね、そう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 、初心者はね、そう、はい、だから何にも色付けしないで、うん、ボールも真ん中に置いて、うん、本当に上げて下ろすって難しいから、うん、ただ上げて下ろす、うん、それを先やった方がいい、うん、そういうことか。あでもある程度やってきた方とかで、うん、ドロー打ちたいフェード打ちたいってなってきた時に、もしかすると打ちたいボールとアドレスがごちゃごちゃになっちゃってる方もいるかもしれないんだ、間違えた認識で、うんうんうん、そこは正しく知らないと正しくアドレスできないわけよ、うん、急に初心者の方今出たんで言いますけど、うんうん、初心者の方でこれから多分レッスン行ったりとか誰かに教わったりとかってするじゃないの時に、あのはっきり分かることを一つだけ先に言っておきますけど、うんうん、体の名前をつかないで例えばもっと振ってねどこってなるじゃん、うん、そうだからそういう時って全部クラブのこと言ってんですよってことを、あの例えば上げてって言った時にクラブを上げる、腕じゃないの、そう振ってって言った時にクラブを振る、はいはい、腕振ってほしい時は腕振ってっていう、腰切って
って腰って言うじゃない、そう肩回してて肩って言うじゃない、そう、それ以外にその体のパーツの名前を言わない時っていうのは全部クラブのことになってくるんだ。これすごいね。これは絶対だから、俺こういうの大好き。あ、そう超当たり前な前提。そう、うん、そう。だけど意識しないと勘違いしちゃうよね。そう、上げてって言った時に腕も全部上げちゃう、うん、上げちゃう。そう、クラブだから。クラブを上げるの、こうやって。そう、もっとトップ上げてさ、もっとトップ上げて、クラブをもっと上げる。こういう人にさ、うん、もっと上げてじゃなくてさ、トップの位置をもうちょっと上げてって言うんだね、うんうんうん、そう、だからそれはもう分かるじゃない。そうだけど、何にも体の名前がついてない指摘をされる時っていうのは全部クラブのこと。しかもあれでしょ、ヘッドなんでしょ。ヘッドですよ、ほとんど。シャフトをイメージしちゃうけどさ、あ、ヘッドだね、ヘッドだね。どこどこのとかって使わなければ、あの、全部クラブを意識していただければ、特にヘッドを意識してもらえれば、うん、多分言ってることはすぐ分かってくるので、ちょっと混乱しちゃう人もいるので。そうだね、うん、結構でもそういうのはあんだよね。ポッと今急には出てこないんだけど、うん、インパクトゼロっていうのは、うん、本当に打ちたい球によって形がもう間違いなく変わるから、まずアドレスでその形を決めなきゃいけないよね。同じ構えをしてどんな球打とうどんな球打とうって言ってても、うん、なかなかその球って出ないから、うん、確実に出る打ち方を先に決めちゃった方がいいよ。それもまあ本当に練習しかないんだけど、本当原理が分かってれば、うん、だから左に曲がる球はこう左にこうやってボールが回転するわけじゃん、うん、ってことは、そこの置いてあるボールを左回転にすればいい。そう、そしたら後ろに置きたくなるね。そうだよね、うん、でこうこうやって打ちたくなるじゃん。そうだね、そうだね。だからそれを全力でやってるかどうかよね。極端にね、極端にやってみて、なりすぎちゃうんだったら調整していけば。そうなんだよな、そうなんだよな極端なんだよね。極端にやった方がいいんだよね、最初は。そっか、ってことはフェードを逆の回転かけたいんだから前に置くんだ。そうそう、だからあの左から右にとにかく曲がる球を、うんうん、打たなきゃいけないじゃない、うんうん、の時に、うん、飛ばないスライスはいけないんだよと。いや、まずそこじゃないからまずはね、うん、まずは左から右にボールをこうやって曲げないといけないんだね、うん、そしたらどういう動きを加えればそうなるかって分かってくる、ね、原理が分かってくる。そうそうそう、うん、そこからだから。で、本当高い低いもそれと一緒、うんうん、それと同じで、上から入れたりこう下から入れたりすれば、うん、球がこう高低差も出るから、うんうんうん、そういうこう遊ぶ球っていうのを、うん、あのどんどん初心者から中級者ぐらいになってきたら入れてあげた方が面白くなるし、うん、どうしてもその中級者ぐらいになってくると、あのコース行った時に嫌だなっていうホールが分かってくるんだよね、うん、経験してるから、うん、そうすると逃げ球っていうのが打ててくる、うん、だから逃げれればいいんだから、うん、そこにナイスショットはいらないんだよね。ナイスショット打ちたいんだったら曲げないでナイスショット打たなきゃいけないの、うんうん、でも逃げたいんでしょ、うんうん、っていう時にはボールを曲げて、うん、もうほんと泥臭い球で切り抜けるしかない、うんうん、そういうコース行った時のスコアメイクっていうのをいろいろ変えてみるとあのいいかもしれないですね。インパクトゼロってでも難しいね。この間お客様と、うん、お話をした時に、うん、なんでインパクトゼロをやらないか難しいんだって。簡単だからどっち。それね、俺インパクトゼロの話をね聞いてね、すごい納得したの俺自分で言ってる話だからなんで、うん、そのインパクトゼロっていうか、そのインパクトに戻すっていうことがフォーカスされないか、うん、インパクトゼロって簡単だから初心者でも分かる、戻ってるか戻ってないか、うん、だからやらないの。ダメって言われてるから。世界トップクラスの理論をやるでしょみんな、うんうんうん、いやできないのが当たり前じゃない、うん、だから要はラッキーしかないわけよ、うんはい、損はない、うん、できないんだから、うんうんうん、だから続けられるんだって、はい、要は一攫千金みたいなもん。なるほどね、うん、でもインパクトゼロって本当にやりくりよ、お小遣いの、うん、もうなくなったらなくなったって分かる、うんうん、そういうレベルのインパクトゼロって大事なこと、うんうん、だからその結局こうやってやって、うん、こうやってやってできるじゃない、うん、でもこれをできない人ももちろんいるわけよ、うん、した時にこうやってなるじゃん、うん、したら面白くないでしょ、うん、こんなのもできないんだから、うん、そうだね、そうだからやんないのよ、うん、
プロはそれをやるしかないのよ。つまんないこと、これで生活するから。あ、でもアマチュアは関係ないです、そんなの。そっか、楽しいか楽しくないかでいいんだ。そう、もっとギラギラして世界のことをやりたいわけじゃない、うん、だからすごい理論をやるの。あ、でその結局それができた時のご褒美しか考えてないでしょ。でも難しいから、できなくて当たり前、うんうん、だから追求しない。なるほど、そういうことね。そうやってお客様とお話をして、なるほどなと思って、はっきりダメって言われることはやっぱやりたくない。分かっちゃうから。分かっちゃうから、自分で分かっちゃうからね。そう、あ、確かに難しいことは何がダメか分かんないもん、ね、分かんないだからトッププロですら分かんないからコーチをつけるわけじゃない。そうか、うん、トッププロが トップのコーチをつけるんだから。そうだね、うん、でもインパクトでコーチいらないじゃない。ここに戻って、こうやってまっすぐ戻ってればいいだけなんだから、うんうん、こうやって、うんうん、そう、なんならパターでいいんだから。でもそれパターでもできないじゃない。1メーターが入らない時もあるんだから。そうだね。そう、イライラする。できないと分かっちゃうし、そうだからやんねってなる。なるほど、そういう意味で難しいの。難しい。そう、俺なるほどなと思った。だから現実を見ると嫌になっちゃう時もある、うん、だそういう時はずんの飯尾さんのところ行って、うん、現実逃避を、え、そうそうゴロンゴロンすればいい。そうそうそう平日の昼間からゴロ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 、そう、それをやった方がいい。そうだね。そう、インパクトゼロは本当にやることは単純なんですけど、その本当にいい悪いがはっきりするんで、うん、ただはっきりするだけにやっぱ成果がこう本当はっきり出るんだよね、ちゃんと、うん、でそのショットに対して必要なことなんで、うん、アドレスに戻るということは、うん、なんでそのどんなスイングにしてもどんな球筋にしてもインパクトゼロを意識して練習してみてください。これはもう絶対です。パターンまでお願いします。以上です、はい、気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンのよろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。この度ワンナップゴルフのオンラインサロン始めました。セクシーショットありのマル秘映像ばっかりでございますので、ぜひ興味ある方は入会していただいてですね、知ってるあれっていうネタをですねコンペとかで言っていただければと思いますので、ぜひご入会よろしくお願いします。